こんにちは。スモールビジネスそこから学び屋、この早の小島です。今回はメールマガジンの書き方についてお伝えしていきます。実際にこちらの画面を通してですね、メールマガジンどのように書くのかっていうのを実際にこうやりながら、書きながらですね、お見せしていきたいと思います。それでですね、全体像をまずお話しさせていただきたいんですけれども、こちらのですね、シートがあります。シートですね。こちらワードファイルとか、ページーズとかそういったもので用意していただければと思うんですけれども、これが全体の構成になります。たったですね、この5つのパーツからなっているということですね。これは私たちのワークショップでもお伝えさせていただいているこのノウハウ部分なんですけれども、こちらの5パーツでもって毎回私たちはメールマガジンを更新しています。配信しています。この型があるかないかで継続的に発行できるかがすごく変わってきてしまうんですね。メールマガジンって接触頻度を保つためですよね。何のためにウェブマーケティング上では使うかっていうと、商品を売るっていうのはもちろんメールマガジンで可能なんですけども、最初の目的は何かっていうと、やっぱりメールアドレスをいただいたお客さん、情報をいただいたお客さんに定期的に情報発信なりですね、その人となりが分かるようなこと、理念を伝えたり、そういったことで接触頻度をこう保っていく。そこが最大の役割ですので、結構継続的に頻度は多いに越したことはないわけです。なので、そういった意味も込めてですね、継続的にメールマガジンを発行できるやり方についてシェアしていきたいと思います。で、こちら、今回書いていくわけなんですけども、メール配信システム自体にはね、落とし込みません。こちらで文章ですね、このコンテンツを書いていただいて、書き終わります。書き終わりますので、それをご自身のお使いのメール配信システムにコピペしていただくだけということになりますので、このやり方をですね、ぜひ習得してみてください。この構成、書き方ですね。これが一回決まると、毎回ですね、同じようなパターンで書いていけばいいので、おのずと決まります。よろしいでしょうかね。はい。で、全体構成からご説明してしまうと、前書きっていうのがあります。前書きですね。ここでなんかね、最近の出来事とか、人柄が伝わるもの、日常的な取り組みとか仕事に関することをお伝えすると。例えば、プライベートでもね、いいわけです。極端なこと言うとね、昨日家族でディズニーランドに行ってきましたよ。これこれこうでした。続きは編集後期でっていうことですね。はい。で、編集後期って出てきたので、編集後期の話をしてしまうと、この編集後期です。前書きの続きってことで、ディズニーランドがすごい今、アトラクション増えてるんですね。ことを言ってあげて、感想を述べてあげて、良い休日をとかね、そういった形を終わらせてあげると。なんか売るものがあれば売ってもいいんですけども、基本的には売らないスタイルでね、情報発信、情報提供ということですので、前書きの続きということで編集後期を終えると。だからこの前書きと編集後期は別にノウハウではないんですね。ノウハウ部分ではありません。で、続いて Yahoo ニュースなんですけども、ここがポイントになるわけですね。ネタがないって人の多くは、その毎日ね、こうネタを探してくることから始めなきゃいけないわけです。なので、もう書く、ただ単にね、こう書くだけでもハードルあるのに、そこの書くネタがないってなると、よりね、継続力っていうのは弱まってしまいますので、この Yahoo ニュースというもの、これは毎日配信されますよね。だからそこからネタをピックアップしてきて、橋渡しということです。橋渡しで、これって商売でも全く一緒ですよねとか、ウェブマーケティングでも同じことが言えます。ここからビジネスに生かすことを学ぶことができますというふうに、ブリッジをかけるとか、橋渡しをしてあげるっていうふうに言ってるんですが、あるニュースの出来事を自身のノウハウとかメッセージとこう橋をかけてあげて、この共通部分と共通部分が、これね、例えば高校野球のチームワークの話が、例えば組織のね、チームと人材とのこの育て方に、すごく共通点があるな。これはビジネスでも一緒なんですよね。というふうにつなげるわけです。で、つなげたらノウハウを言ってあげるということですね。試写のノウハウを言ってあげる。で、編集後期ということになります。ここが全体の構成ということになりますね。では、早速ですね、こちらをテンプレート、構成を通して、実際にメールマガジンを書いていきます。この方は普段、この早、私たちが実際に行っている方法ですので、この手順というか流れを真似しつつ書いていってください。それでは実況中継をですね、始めていきたいと思います。前書き、Yahoo ニュース、橋渡し、自社ノウハウ、編集後期という順番で書いていきます。で、前書き書くんですけれども、Yahoo ニュースを先に見つけといた方がいいんじゃないかなと思いますね。ネタ探しです。であらかじめ、今回、私の場合は見つけてきています。ここから Yahoo ニュースのトップ画面なんですけども、例えば経済のところから行くと、はい、今回はですね、いろいろね、あるんですけど、見たんですけども、
これがいこうかなと。単純に個人的にも興味があったんで、これでいこうかなと思います。消耗品から高級実用品へ、ボールペン進化の秘密ということですね。この続きを読むを押すと、この記事の詳細解説があります。これね、少しポイントを押さえて読んでいきたいんですけども、実用品でなかった高級ボールペンと。リーマンショックで会社から支給がなくなったからですね。で、これ3ページ分あるんで、これボールペンっていうものが、まあ普通はというか消耗品的な扱いを世の中的には受けていて、消費者自身もまあ消耗品として、まあ何回も何回もここにもボールペンありますけれども、これ好きなジェットストリームっていうね、ブランドですよね、メーカーですけれども、これをね、こういったものを、まあ基本的にインクがなくなったら次の買ったりっていうふうに消耗品になりがちですよね。いうものから、やっぱこう実用品で高級なものを持つ人、高級な例えば数千円、数万円するようなボールペンを持つ人が増えているみたいなことをこれ言っています。高級ボールペンですね。消耗品じゃなくなって高級な実用なものを持つ人が増えてきたっていう記事ですね。はい。まあこれ一通り一度読んではいるんですけれども、これもですね、何か任意のものを選んでいただいて、記事を一通り読んでみましょう。さらっと読んでみます。で、その中で自社のノウハウと共通項というのを見ていきます。よろしいですかね。それがメルマガを書いていく中での、まあ、ネタ探しと書き方のポイントになっていきます。それではまあこういったことから書いていきますね。はい。では、まあ、前書きは単純なんですけども、例えばですね。はい、まあ、こんにちはと。このはやの。島です、昨日は、セミナーを行ってきました。テーマは、ランディングページでした。テーマはランディングページ。参加者も熱心であっという間の例えば5時間でしたとか続きは編集後期で、まあ、この程度で OK です。仕事の話とかプライベートのことでも構わないので何か前書きで話してあげてください。で、Yahoo ニュースですね。で、今回はですねこの話を持っていきたいので、消耗品から高級実用品、ちょっとこれコピーしてしまって、ここにネタなんでね、打ってしまいましょうかね。このですね。これがテーマなんですけど、最初に、まあ、お伝えしていることが私たちありまして、文章の最初、特にメール、前書きは別として、Yahoo ニュースということで本編に入るときっていうのは、鍵括弧をつけましょうって言ってるんですね。なんでかっていうと、動きが入る方が、やっぱ人ってこう、なんだろうって読みやすくなるわけです。読むハードルって少なからずあるので、最初に動きをつけると、おお、なんだろうなっていう、興味を持ちやすく、自然に入ってもらえるので、できるだけこう、動きをつけて文章は書いていきましょう。例えば、お使いですかというですね。で、なんか疑問文から始めて、ですね。例えば、今朝ニュースを読んでいると、でまあ、こういう記事がありましたよってことですね。なんかこんな感じですかね。なんかこう Yahoo ニュースみたいなのつけてあげて。はい。という記事を発見しました。はい。まあ、私自身は、ここで少しね、こう補足してあげるわけです。このニュースってどういうことかっていうのをね、知らない人が少なからずいるので、その人のためにこう補足で簡単でいいので説明してあげるということですね。まあ、別にここ Yahoo ニュースじゃなくても、ご自身の体験とか、例えば昨日クライアントさんとかお客さんと話した経験から分かったこと、感じたことをこう共通項で話してあげるとか、この経験から
ね、例えばウェブ集客の考え方と共通点を見つけましたとかいうようにつなげてもいいですので、まあ、Yahoo ニュースっていうのは見つけやすいっていうだけで設定してあるので、まあ、経験とか他のニュースの媒体から持ってきたのでも構いません。今回 Yahoo ニュースでいきます。例えば私自身はですね、ボールペンのこだわりはそこまでないんですが、世の、超流として、やり方が変わってきているようですと。筆記用具はコンビニなどで100円くらいの価格で売られていますよね。それでも十分なものが手に入ります。しかし、このニュースのことをちょっと触れてあげるというですね。今や、シャープペンを、失礼しました。3000円。出ているようです。まあ、これは記事に書いてあったんですね。Yahoo ニュースの記事に書いてありました。で、これは個人的な強いですが、まあ、ボールペンイコールという印象は弱いですね、みたいな感じですかね。まあ、イメージ強いですけど、イメージが重なっちゃったらなんで、印象って言葉でね、しました。っていうのは印象は弱いですね、ということですね。まあ、そして、今回のニュースの話になってくればいいんですけど、そのボールペンですね。そのボールペンが、現在、高級、まあ、細かいところは、後で直しましょう。級、実用品へと、変化を遂げたのです。こんな感じですかね。変化を遂げたのです。もっと分かりやすく言うと、消耗品。ここね、開業すると見やすくなるので。ペン。高級かな。高級実用品というイメージに変わった。取り替わったということですみたいなですかね。まあ、こんな感じで書いていきます。でですね、高級なボールペンといえば、贈答用でしか購入しなかった
人が私的な利用目的で購入するケースも出てきます。まあ、補足の説明を言ってますよね。で、まあ、なぜそのようなな変化が起きたのでしょうかですね。起きたのでしょうかと。それは、まあ、これ結論言ったわけですね。人々の気持ちの変化ですよということで、まあ、なんかね、話のつながりとしては、ここでちょっとアイデアを入れていくとずっとね、書いてきたので、話のつながりとしては、まあ、消耗品というところが高級品になったということなんですけれども、それで、その中で、まあ、記事にも書いてあったんですけども、最初はね、こう使えればいいと、ボールペンもただこう書ければいいということだったんですけども、だんだん、例えばよりグリップをね、握りやすく手が疲れないとか、より良くする、スペックを高める、そして、さらに高級化をして、よりね、こう、持ってるだけでなんかおしゃれとかね、持ってるだけでステータスみたいな、いうような印象をつけるということで、まあ、最初、この機能として書ける、でより良くなる、さらに、高級化、ブランド化するっていう風なステップが、まあ、こっち、記事にも書いてありましたし、そういった発想で、まあ、そういうことなんだろうなってことを、私自身も考えました。ということで、それが、ゆくゆくは、例えば、ウェブ集客の、例えば、その、ベネフィットとかを提示するときに、その3段階で言えますよね、ということにつなげようと思います。ちょっとネタ話です。はい。ということを書きつつ考えるわけですね。それは人々の気持ちの変化です、ということで、こう、ベネフィットにだんだんこう近づけていくということですね。これは、ボールペンに限った良さそうですが、する音、以下の3ステップがありますと。以下の3ステップがありますよということですね。でですね、改良して、まあ、3ステップを書いてあげればいいんですけど、まあ、ここで例えば、機能を果たすが最初、より良くなると。より良くなるですね。より良くなる。で、高額化、ブランド化と。このステップがありますよと。の3ステップですと。まずは、これをちょっと補足説明をしていきたいんですね。ステップですと。ちょっとね、これを。ちょっとこっちに延長して持っていきましょう。長めになったんでね、はい。で、ちょっとまだ書きたいんで、まずは、書けると。まずしっかり書ける、という機能を果たすと。出さなければ、出さなければ論外です。まずは機能を果たしましょうということですね。で、まあ、これも記事に書いてあったんですけど、まあ、ボールペンは海外のものに比べて品質は劣っていたようですが、かけるという機能はクリアでもらまあ、クリアしてもらわなければなりませんよねと
として、機能が果たされると、機能が果たされると、改善が始まります。より快適にとかね、より快適に、より握り心地がよく、よりよく、握り心地がよくというようにステージが上がります。ページが上がります。でそして、まあ、最後のステップですね。最後は高額な商品が出回りますですかね。出回りますこれを持っているだけで、持っていることがいいですかね。今日、そうですね。まあ、どういうことかっていうと、ちょっとね、間、こう、鍵括弧を入れてあげると、飽きずに読んでもらえるので、これを持っている俺、いけてるな、ですね。そうなんですね。というように、感情的なヒットを感じるんですね、と。商品が普及するこの3つの段階ですが、実はこれウェブ集客の際にも大きく影響するんです。まあ、ウェブ集客でも共通の考え方になりますとか、ウェブ集客にも大きく影響するんですってことで、ここ橋渡しをしてるわけです。書いておきましょうかね。橋渡しフレーズになるんですね。橋渡しフレーズと。ここまでですね、その Yahoo ニュースっていうところから、橋渡しフレーズっていうところまで、やっとたどり着きました。で、橋渡しフレーズここなので、橋渡しフレーズはここでやっちゃいましょうかね。こんな感じで。でこれはちょっとこれに適用しましょう。実はこれ、ウェブ集客の際にも大きく影響するんですということで、まぁ、ちょっとこれを消し合ってですね、こんな感じで整えてあげて、ちょっとこれオーバーした分なんで、後でしっかり整えちゃいましょう。まず、まぁ、書いてあるので、まあ、メモがあったら残しておきましょう。で自社ノウハウなんですけども、例えばこれも、ボールペンの歴史は、まあ、ノウハウ書いておいてですね、先ほどのちょっと話の復習で、ボールペンの歴史はこの3ステップですよと。と。ね。この3つ。この3つ。で、順番で、行われたわけですが、これは、ウェブ集客にも同じことが、ウェブ集客、ウェブでですかね、ウェブで商品を売る際にも、大切な考え方です。でまあ、どこに大切かというと、ウェブ集客を行っていると、ベネフィット、を伝えるケースがありますと。まあ、打ち出すでもいいですけど、伝えるケースがあります。打ち出すケースがあります。特に、ランディングページ LP で商品を販売する際には、ベネフィットとして、まあ、例えばね、こんないいことがありますよっていう形で、
訴求します。訴求をしますと。でもこれ大事なんですけど、このベネフィットの伝え方が間違ってしまうと、今日を持って、読み込んでもらえないので、読み込んでもらえ、外せない。そうですね。今日の外せないポイントになりますですかね。で、まあ、私は、これまでたくさんのを見てきましたが、多くのランディングページは、で、打ち出すにしましょうかね、今度はね。ベネフィットとして、ベネフィットは、機能を果たすの部分しか、伝えていない部分しか、伝えていないというかね、触れられていない、つまり、この、あなたの悩みが解決しますよと。という、訴求方法です。という訴求方法です。もちろん、悩みを解決するのは前提条件。では、ベネフィットの訴求は弱いことも事実ですと。ですね。1のこれだけだと退屈ですかね。退屈かもしれませんけどね。この流れで書いていきますね。もう少々お付き合いください。だけだと、その悩みを解決できない超初心者の人にしか響かない訴求となっでも、例えば、2の用意よくするの部分を伝えて、例えば、現状でも問題ないけど、より良くなる。あとは3の高額化と の分を伝えて、だからね、周りから注目されるとかというふうな、ということを、こっちに行きましょうかね。下に行きましょう。ちょっとこっち書いてみますね。まあ書けるんですけどね。一回こっち外して書いてみますね。ことを、合わせて、
ターゲットボリューム、ことができます。まあ例を言った方が分かりやすいと思うんで、ね、考えてみましょうと。例えばまあ1が機能を果たすであれば、これはまあ訴求法としては癒せますようですよね。で、2は、まあ、より良くなんで、まあ、筋肉もつきませんみたいなね。ますと。で、3が、高額か、ブランドかですから、まあ、感情的なところ、持てますよみたいな、虚栄心をね、こう、伝えるような。まあ、ということですね。あなたのベネフィットの訴求方法はいかがですかと。なんかそろそろこう締めの感じですね。ぜひこの際にみんなをしてみてください。はい、ということでノウハウのところまで書けました。お付き合いありがとうございます。まあ、こんな形で書いていってくださいねということですね。前書きをして、Yahoo ニュースで Yahoo ニュースの中で何かピックアップをしてきて、その中で今回はボールペンが消耗品から高級実用品になったというところの中で、例えば機能を果たすところからより良くなるよね。その上でなんかブランド化するよねっていう話から、それウェブ集客で打ち出すベネフィットの際も、この機能を果たすことを言うのは当然なんだけど、やっぱより良くなりますよとか、持ってて気持ちいいですよとか、持っててチヤホヤされますよとか、その周りからね、共栄心を育てるところまで、工事のね、ベネフィットまで言ってあげることが必要なんですよ、ということをね、伝えたわけです。ノウハウとして伝えたわけです。今ご覧いただいた通りなんですけども、これ見逃してしまった方はね、もう一度何回も見てもらえばいいと思うんですが、Yahoo ニュースの出来事から、自社のね、ウェブ集客のランディングページの中のベネフィットを打ち出すという細かいところのノウハウと関連付けでお話をさせていただいたということになりますね。ノウハウです。で、ノウハウが書き終わったらもう編集後期なんですよね。まあ前書きの続きなんで、前書きで何書いたかなっていうと、セミナーの、まあランニングページのセミナーやってきて、あっという間の5時間でしたということですね。で、なので編集後期ちょっと続きで、まあ来週も、2回セミナーがありますみたいなね。を開催します。コンテンツもどんどん出しアップしていきますよ。興味があれば、これブラッシュアップしていきますよですね。また来週、また来月でしょうね。月から新企画の募集も開始するので、お楽しみにしていてくださいと。ということで、編集後期を終えるということですね。ここまで書けました。なので、そこまで時間かからず書けましたよね。これを、どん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 早くなっていくわけです。どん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 こう書くこと自体が板についてきて、前書きYahooニュース、橋渡しをして、ノウハウを言って、編集後期。これをね、慣れてくるとどんどんですね、この毎日でも書けるようになりますので、ぜひ、今行った、私自身が行ったステップを真似てですね、日々特訓をしてみてください。で、ネタ探しで困っちゃう方は Yahoo ニュースというところからピックアップしてきて、紐付けを行ってまとめてあげてくださいということです。以上がメールマガジンの書き方になりますので、この書けたものをご自身の使用しているメール配信のシステム、サービスにコピー&ペーストしていただいてお使いください。ではご清聴ありがとうございました。